まあ、これでやっと安心して野球ができますというような言い方をしてましたが、外に出る数字がやはり気になるらしいんですよね。それは気になりますけどね、しかし白井はね、はい、そういうことを気にするバッターじゃないですか。ホームランなんていうのはいうことですね、はい、出塁率っていうのは非常に大事だと思う。それからやっぱり率でしょう。サード石毛2アウト。1回のワンアウトランナーを2人置いて登板した石井隆、2回に5点を奪われていますが、この回は今146キロのこの速球、単調になっている感じがね、単調になってますね、さあ先ほどホームランのシューが入りました。すっぽ抜けっていう感じの球ですね。まだこれからいろいろ勉強しなくちゃいけないことがたくさん今日はあっていいでしょう、これから、とは言っても初登板がこういった形になるというのはね。なるほど、経験にしながらねやっていっていい投手になるんですか。素質あるピッチャーですよ、球は速いし体もなかなかバネがあるピッチャーですから、ね、ファースが2塁で1塁にはフォアボールのシュー。1番2番を簡単に2アウトに取ったんですがね、その後これぐらい あのコントロールはつかないとなかなかいいピッチングにはつながらないと、結果を考えないでね、はい、思い切ってファームでやってきたことをここで、再現するつもりで投げていけばいいんですよ。結果は恐れないでいいですよ。1点でしたが勝ち越しましたね。ランナースタート、タッチ